こん中にパーのダチやられてんのにひよってるやついる？いねえよな。メビウスぶつだ。これは俺の人生のリベンジだ。絶対負けねえ。ありがとうございます。君はドラケン君でもマイキー君でもない。そうそうそう。タケミチ君はタケミチ君だよ。そうそう。ホームズさんの力になりたいの。